帝都に潜伏させていた草より知らせが届きました。どんな動きがあった？帝都にて暗示を名乗る者が帝の名を継いだと。代理にて即位の儀が行われ、万民はことほぎをもって敬賀したと記されています。なんと、やはりやられたか。わからん。どういうことだ。本物の姫殿下がこちらにいるのに、なぜ即位なんてできる。戦勝したということかと。それにしても早すぎるのです。戦勝？ああ、戦勝な、戦勝。つまり資格がないにもかかわらず、自分が帝になると勝手に宣言したんですね。ああ、そうそう、それが言いたかったのだ。知らせからすると、帝都の民にそのことが知らされたのもかなり急だったようです。ことほぎをもって敬賀。即位の知らせを聞いて祝いの言葉を口にしただけで、新しい帝が大々的な行列をなして顔見せするなり、民に直接言葉を賜るといった祭典はなかったようですね。内々に最低限の儀式だけで即位を済ませ、本来あってしかるべき帝都を挙げての行事は省かれた。そう見るべきでしょう。ふむふむ、なるほどな。それってかなり強引に即位したってことでいいのけ？段取りを踏んで時間を浪費するよりも、こちらより先に動くことを優先したのだろう。こうなると、こちらの王女さんこそ本物だと今から諸国に触れ回ったところで説得力に欠ける。本来ならこちらもキュールの知らせが入った時に動くべきだったが、王女さんが動けないために後手に回ってしまった。いずれ帝都から布告が届きましょうな。帝の名を語る逆賊めと。午前、帝を戦勝したあちらこそ逆進であり、タイには姫殿下を擁する我らにあることをお忘れなく。あ、おお、これは大変な失言を誠に申し訳ございません。とはいえ、確かに展開としては最悪だな。自分たちはまだしも、兵や民、他の国には動揺が広がるだろう。急いで対策を講じないと。このままでは追い詰められるばかりだ。せめて王女さん自らが礼を発せられれば、国内だけでもまとめるのが楽になるんだが。偽のオシトルに偽の王女、偽物ばかりが表舞台に立っているとは、本来なら滑稽でしかないんだがな。失礼します。兄上、このような話の途中に申し訳ないのですが、目通りを求めている者がいるとのことです。何者か。それが行商人なのですが、クオンさんからの紹介状を持っていると。何？その名前は不意打ちだぞ。クオン様の。会ってみるですか、兄様。そうだな。帝位については一刻を争う事態とはいえ、急いでもすぐにどうこうできる問題ではない。偽王女についての協議は午後改めて参集し行うものとする。おのおの考えをまとめる時間も必要であろう。キュール、
行商人は謁見の間に通してくれ。承知しました。このような状況で彼女が送り込んでくるものはただものとも思えんからな。お初にお目にかかります。私チキナロと申しますです。はい、クオン殿の紹介とのことだな。はい、クオン様にはいつもご贔屓にしていただいておりますです。そのクオン様から皆様がご所望の品を伺いまして、取るものもとりあえず駆けつけてまいりました次第でして。はい、所望ね。確かに今物資も策も情報も何もかも必要だが、つまりはこちらの置かれた状況を理解している、そういうことか。分かっているなら話は早いが、何を取引するつもりなのか。いえいえ、今日のところは大した品もございませんが。姉上、この織物どう思います？これは、まさか雨津織か。こんな貴重な織物がなぜ。これはぜひとも。あ、いやしかし、少し派手のような。いやしかし、うわー、これって海の向こうのお酒なのけ。一度味わってみたかったんよ。これは古紙伝の断片。こんな希少なものを一体どこで。どれも本物、それも帝に献上されるような最高級の品です。兄貴のところにいた二人がそう言うなら間違いないだろう。しかし彼女が良いところのお嬢様とは察していたが、まさかここまでとはな。なるほど、確かにクオン殿から聞いてきたらしい。ご注文とあらば大抵のものは揃えてご覧に入れます。人身売買以外は何でも扱うが私の信条でして。はい、ならば糧食や武具の類はどうだ。もちろん、ご注文とあらば務めさせていただきますです。はい、戦自宅ですら手配してみせるか。それとクオン様からこれをと。どんな薬物に焼かれたのどでもこれを飲んでいればあら不思議、瞬く間に元通りになって気分も晴れ晴れという妙薬でございます。何？いくらになる？正直に申しますと、いささか値が張りますです。はい、このくらいでいかがでしょうか。おいおい、暴利にも程があるだろう。これぐらいでどうだ。申し訳ありません、こちらも商売でして。率直に申しまして、他ならぬクオン様たってのお話だからこそお持ちしたのです。二度と手に入らぬとっておきの品、これでも儲け抜きギリギリの値になっておりますです。はい、うん、とはいえ他に選択肢はない。こいつは是が非でも手に入れなければ。わかった、いい値で買おう。毎度ありがとうございますです。はい、ただし後払いだ。なんと、他ならぬクオン様の紹介です。融通することやぶさかではありませんが、して担保は何を。それがしよう。さて、
ご自身にいかほどの価値をつけると言われるのです。商人なら目利きも確かだろう。お前がこのオシトルに根をつけるがいい。これはこれは参りましたな。このチキナロの詳細を図ろうというのですが、オシトル殿は堅物だと伺っておりましたが、いやはやどうして随分と面白い方のようで。はい、やはや私の負けです。この品はお渡しします。どういうことだ。実のところはこれはクオン様より賜った品でして、はい、オシトル様に真っ先にお渡しすることを厳命されていたのですが、つい遊び心が生じまして。つまり試したということか。いえいえ、試すだなんてとんでもない。これから末永くお付き合いするかもしれないので、どのような方か知りたかったといいますか。どうかご勘弁のほどを。はい、もちろんいろいろとお勉強させていただきますです。ああ、こちらもたくさん儲けさせていただきますのでご安心を。はい、なかなかに抜け目のないやつだ。まずは薬を試したい。しばしそこで待たれよ。はいです。ルルティエ殿、姫殿下のもとへ一緒に来てくれるか。はい、直ちに参ります。アンジュ様、これは？それがしが毒味をしております。どうかご安心を。本当にこれで藁にもすがるとはこのことだな。アンジュ様、そんないきなり無理をなされては。いくら飛躍とはいえそうすぐに効くものではないはず。まずはゆるりと休まれ様子を見た方がよろしいかと。では某はこれにて。ルルティエ殿、あとはお願いする。はい、わかりました。大義であったとか、いつ治るのかとか、まあ言いたいことは山ほどあるんだろうが、今はとにかく休ませて薬が効くのを待った方がいい。それがしは臣下として当然の務めを果たしたまで、姫殿下のお言葉を聞ける日を楽しみにしております。確かに頂戴しましたです。はい、今後ともどうぞごひいきに。うまい人やな。またええもんを楽しみにしてる。一体何本買い込んだんだ。これはオシトル様、姫殿下のお加減はいかがでしょう。まだわからない。しばらくは様子を見ることになるだろうな。さようですか。では私めはこれにて一旦おいとまさせていただきます。姫殿下のお加減が良くなられた頃にでも再びご用を伺いに参りますので、クオン様には薬を確かにお譲りした旨お知らせしておきますです。はい。クオンか。チキナロと言ったな。一つ聞きたい。はい、なんなりと。お前とクオン殿はどういう関係なのだ。携えてきた書状にはただ信頼できるものとだけ書かれていた。うん。その書状がクオン直筆だったからこそこの商人を信じた。逆に言えばそれ以外の情報がないのだ。ああ、その申し訳ございませんです。
クオン様から余計なことは喋るなときつく言われておりまして、はい、うっかり口を滑らせようものならどんな目に遭わされるか。あと今のもどうかご内密に。そうか、ならば致し方ない。頼んでいた目録か。はいです。これはお前に用立ててほしいものをまとめさせた。できれば早急にメドをつけてもらいたい。これはこれは、早速のご利用ありがとうございます。勉強させていただきますです。武具に食料、衣類、薬。なるほど、かしこまりました。はい、頼む。忙しくなってきましたね。ではこれにて失礼いたしますです。今後ともご贔屓に。はい、どうも好きになれんな。そうか、怪しい素振りは見せなかったがな。あの男に何か不審なところでもあったか。よくわからん。一見何でもないただの男だ。だが何か違和感が、得体の知れない感じがする。違和感か。下手に出ているようで卑屈にはならず、気がつけばこちらの懐に入り込んできている。つかみどころがないので、つい裏があるのではないかと感じてしまう。姉上はそう言いたいのです。うむ、そんな感じだ。なんとも首筋がむずがゆくなっていかんな。ただ詳細が確かなのは事実です。利用する分には良いのではないかと。そうなんだが、男の人とはいえ今の情勢の中をたった一人で行商するなんて無謀極まりないのです。多少の裏はあると見て当然かと。低い確率ですが、姉様の紹介状が偽装された可能性だってあるです。それにもしかしたら。もしかしたら。いえ、何でも思い過ごしなのです。ご用命があれば吐かせる。今からでも捕らえて口を割らせることもできますが。いや、やめておけ。腹をさばいて何も入っていなかったら取り返しのつかぬことになる。結局は敵か味方か判断しがたい男というわけか。だが希少な薬も物資も用立てられる男であることは間違いない。役に立ってくれるなら何者でも構わないさ、クオン。また助けられたのか。折り入って相談がある。どうしたのだ、突然。我らはもう少し力がつくものを食べるべきだと思うが、どうだ。別に今のままで十分だと思うが。そうではなくて、こう今後に備えて精がつくものが必要だろう。何がどうしてそうなった。その発言はいくつか重要な部分が省かれてないか。つまりですね、今の情勢を鑑みるに今後もこのエンナカムイの軍拡は続いていくのではありませんか。ああ、そうだ。すでにそのためにいろいろと動いている。ですのでその先を見越して手を打っておくのも良いのではと言いたいのですよ、姉上は。ああ、その通りだ。ふむ、それが言いたかったのだ。ノスリはいいとして、つまり今後のことを考えて食事の改善も考慮すべきだと言いたいのか。そうですね、あとは士気の向上でしょうか。ああ、なるほどな。確かに食事の質が上がれば
兵たちの士気も上がるというものか。うむ、食卓に肉が並べば兵たちもやる気が出るだろう。つまり肉を食いたいと。な、何を言っているのだ。私は別にそんな。語るに落ちるとはこのことなのです。残念ながらノスリさんの要望を叶えるのは難しいと思うのです。な、そうなのか。この国では普段はあまりお肉を食べないですよ。なのでお肉そのものの蓄えが少ないのです。ああ、そういうことでしたか。道理で菜食を中心とした食事だと思っていました。でも、干し肉や加工したものならたまに出てるですよ。いや、私はだな。もっとこう、取れたてというか、焼きたてというか。お祭りの時に丸焼きとかするですが、まだ半年も先なのです。よし、ならばいっそ私たちで狩りに行くぞ。よろしいのでは。この近隣の山はそれなりに獲物がいるようですし。まあそこまで食べたいのなら止めはしないが。何を言っている、オシトルも行くのだぞ。それがしも行くのか。当然だ。民の生活の向上も上に立つ者の務め。それに狩りをするのであれば皆に振る舞わねばならんからな。思えばこの国に落ち延びてからというもの、民の世話になるばかり。ノスリ旅団が長であるこのノスリともあろう者が受けた恩を返さないわけにはいくまい。ここは一つ自慢の弓を取り、民の食卓に彩りを加える一助としよう。そうか。ここだけ見ると立派に見えないこともないんだが、要は自分が肉を食いたいだけだからな。自分のことをここまで大ごとにできるのはある意味才能なのです。そうとなれば行くぞ、オシトル。いや、待て、自分は狩りなんてしたことがないぞ。断るいい理由はないか。主様、いや、お前たちはここで待っておれ。二人に頼むとなんだかろくでもないことを言い出しそうだしな。でしたら他の方も誘いませんと。狩りは多い方が効率的ですからね。うむ、これは久々に腕が鳴るな。私は他にやることがあるです。見捨てる気か。猫根が一緒ならいろいろとごまかしが効くと思ったのだが、仕方がない。これは想像以上に胃の痛い一日になりそうだ。うむ、絶好の狩り日和だ。そうですね、姉上。すまないな、キール、突然声をかけたりして。ああ、いえ、誘っていただいて嬉しかったです。久しぶりなので少し心配ですけど。まあ狩り初体験のこっちとしては緊張どころではないんだがな。本当にどうしたものか。あやや、キウヤン緊張してる。なんならうちがほぐしてあげよっか。いえ、結構です。なんだか怖いので。そうけ？遠慮しなくてもええのに。ルルティエにも息抜きをさせてやりたかったが、王女さんの身の回りのこともあるからな。まあ5人もいれば十分ではあるか。ああは言っているが、キールも相当狩りに慣れているようだったしな。後にしても多少勝手は違うだろうが、
自然を相手取ることに気後れする様子はない。すると一番あれなのは自分というわけか。どうかしたのですか、兄上。いや、なんでもない。このまま勝たせてもらおう。なんやの勝ちって。あ、ああ、そうか、すまない、いつもの癖だ。姉上は普段狩りの時いつも何かしらをかけて競っていましたからね。その方が楽しみも増すからな。獲物もたくさん取れて合率よかろ。ああ、やりますよね、そういうの。もしかしてこれ競争なん？いや、そんな話はなかったが、というかそんなことされても困る。狩りどころか止まった的にすら当てられない自信があるぞ。どうだ、せっかくこうして大人数で狩りに出てきたのだから、ここは一つ勝負といかないか。うん、面白そうやね。でも何をかけるん？そうだな、とっておきの一本をどうだ。実はこの間年代物の一品を手に入れたところでな。それは命運やい。ちょうどうちも海の向こうからわざわざ取り寄せた珍品が届いたところや。おお、それはさぞ手に入れるのに苦労したのだろうな。その代わり味は文句なしやえ。こいつら完全にその気になってるし。とはいえ話の流れからして自分は大丈夫そうだな。とっておきの一本といえばオシトルさんも持っていましたね。お部屋の棚の奥、なかなかの名手が。おお、それはいいことを聞いた。へえ、そんなもん隠しとったんや。ちょっと待て、あれは接待用に奮発せざるを得なかったものだ。というか、なんで知っている。それでは一番大きな獲物を仕留められた者が勝ちというのはどうです。ちまちま狩るより。依存はない。ではそういうことに。奥義。まあまあ、たまにはいいじゃありませんか。面白そうですし。こいつ絶対にわざとだろう。ノスリ旅団が長の実力、しかとその目に焼き付けてやろう。そんなうまいこといかないえ。もしかして私たちも参加するんですか。それがしに聞くな。やれやれ、あの酒は諦めるしかなさそうだな。まあ、こちらはこちらでのんびりやりましょう。あの調子なら僕たちが丸坊主でもそれなりの収穫はあるでしょうし。その代わりこっちは大損決定だがな。とにかくこちらも借り始めましょうか。そうですね、姉上に手を抜いていたと思われるのもなんですので。狙いを定めて。
あ、まあ当然の結果ではあるんだが。兄上、今日は調子でも悪いんですか？何か言い訳を述べるべきか。しかし、なんというかな。そういえば、兄上は何でもこなせる人でしたけど、弓だけは苦手って言ってましたね。ああ、最近は弓を手に取ることもなかったからな。正体がバレるかと少々ヒヤリとしたが、弓に関してはこの言い逃れが使えそうだな。うん、それなら僕たちにも勝機がありそうですね。そうだろうが、かといってむざむざ負けるつもりはないぞ。おかしい、それなりに集中したんだが。あんなに小さな的をよく当てるものだ。獲物としてはまずまずといったところだな。この山にこんな大物がいたのか。さすがは姉上、その腕前ますます冴え渡ってます。まあ私の手にかかればこんなものだ。ん？オシトルはまだなのか？それはまあ、それがしはどうも弓が苦手でな。ほう、意外だな、貴様ほどの男が。それがしとて全ての武具に精通しているわけではない。うむ、よし、ならば私が教えてやろう。いや、そこまでしてもらうのは。なに遠慮するな、水臭い。弓というのは教わった方が上達が早いものだ。まずは狙いのつけ方からだ。こうして体をまっすぐにしてな。当然というか、なんというか、胸が当たってるんだが。やはり教えて正解だな。構えに変な癖がつき始めているぞ。いや、そんなの押し付けられるとな。教えてくれるのはありがたいのだが、正直余計に気が散る。肘を曲げず、手は水平。そう、そこから放った矢は弧を描いて飛ぶということも考えて修正。ここでいる。また肩が崩れているぞ。もう少しこうまっすぐに。面白いものを見つけたなんて思ってるんじゃないだろうな。うむ、あとは今の教えを守って日々精進だ。勉強になった。すまないが、この勝負は私の一人勝ち。うわ！なんだ、それは。何って、うちの取ってきた獲物よ。なぜに、カラカザ？そんなもの、一体どこで。確かに近くに湖はあるが、
どう見ても淡水域の生き物じゃないだろう。これでこの勝負うちの勝ちよ。なんと、これほどの大物はそうそうお目にかかれん。いやいや、これでいいのか。確かに大きいが、大体それだと狩りというより猟ではないのか。それは見たところ弓を使っていないようだが。ああ、別にお魚じゃダメとか弓を使わんとダメとか言われてないえ。それはそうかもしれないが、食うのかこれを。おいしいえ。さすがにこれは未知との遭遇すぎる。これだけ大きいと捌くのが大変そうですね。これはこれは今日一番の驚きですね。今回は私の負けだな。いい女は心よく相手の勝利を祝うものだ。ありがとな。まあ皆が納得しているのならいいか。いや、なんか納得できんの。いいとしよう。しかしこれで自分だけ獲物を飼っていないということになるか。少しばかり罰が悪い。せめて何か。獲物？主か。弓は苦手などと言いつつさすがは押しとる。なるほど、増えてな弓でも遅れを取るわけにはいかないというわけですか。押しとるは負けず嫌いやな。いやいや、そんなわけないだろう。早く助けに。なんという男気だ。勝負に負けても心は折れぬということだな。だからなんでそうなるんだ。では手を出すのも無粋というものですね。そうですね。兄上ならあれくらいのことはなんてことないでしょうし。頑張ってな。お前ら見てないで。助けろ。寝ていないでそろそろ起きたらどうだ。オストランか。おはようさん。ご飯の時間け？おはようではない、もう昼前だぞ。あやや、もうそんな時間け？ちょっと横になってただけやのにな。まさか朝毛の後からずっと寝ていたのか。どうりで姿が見えないと思ったら。今日はいつもよりあったかいからな。
絶好のお昼寝日和やい。ここ数日そう言いつつずっと寝ている気がするが、まさかとは思うが、具合が悪いのではないだろうな。いたって元気やい。強いて言うなら、お昼寝したくて仕方がない気分にしてくれるこんな陽気な天気が悪いと思うんや。天気のせいにするな。いくらなんでもだらけすぎだ。あれ、そういえばオシトロハ、なんでうちの部屋におるん？もしかしてお仕事抜け出して遊びに来てくれたのけ？ならお酒の相手してほしいな。いや、アトイー殿の様子を見に来たのだ。最近飯時に見かけるだけで何もしていないようなのでな。そうけ？寝る以外にもお散歩とか酒盛りとかしてるけどな。そういうのは何かしているとは言わぬ。前々からだらけた生活をしていた傾向にあったが、このエンナカムイに来てからは特にひどいな。他にやることはないのか？特にないな。強いて言うなら、今日は寝るのがお仕事やい。少し前は興味あることになら積極的にいろいろなことへ首を突っ込んでいただろう。今はその気力が感じられないが、何か悩みでも抱えているのか？別に悩むほど面白いこともないしな。それならばまた前のように恋を探したらどうだ。寝ているだけよりも張りがあるのではないか？なんや、今はそんな気になれないんよ。ちょっと前にいい男を探しては見たけど、うちのモヤモヤを晴らす男がどこにもいなかったしな。まあ確かにこの辺りは勤勉なものばかりだからな。アトイの金銭に触れる男はこの国にはいないかもしれん。はあ、つまんないえ。これはかつてないほどに怠けてしまっている。何かやる気を起こすようなことがあればいいのだが。お前からも主人に何か言ってやってくれよ。パパ、パパ。にゃん、こちらが言っても聞かないから頼んでるんだ。お前の方が長い付き合いだろ。パラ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 。そこなんとか頑張ってみてくれよ。パラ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 。だろう。嫌な予感しかしない。アトイ殿に協力するつもりはないが、とりあえず内容だけは聞いておこうか。それはな、自分の声が見つからないなら他の人の恋路を応援してみるってのはどうけ？前にも似たようなこと。気のせいか、アトイ殿は誰かの恋を手助けするということか？うちは経験豊富やから任せてほしいな。必ず結ばれること間違いなしやい。なんでまたそうろくでもないことを思いつく。それに恋のことになったら、きっとこのモヤモヤっとした気分も晴れるに違いないえ。毎度振られてやけ酒に付き合わされたというのに、どこからその自信が湧いてくるのか。さてと、それじゃあ早速応援する人探さないとな。オシトルハンは誰がいいと思う？色恋沙汰には疎くてな。それがしには皆目見当がつかん。正直関わりたくない思いでいっぱいなんだが。そうか、オシトルハンには見えてないんやね、恋の糸が。なんや、すっ
いそうな人やな。ほっといてくれ。面倒ごとに巻き込まれるよりはマシだ。すまぬな。アトゥイ殿の力にはなれそうもない。でもとりあえずルルヤンとネコヤンは除外って感じかな。ルルヤンはお兄さんのことが好きやったから今はそういう雰囲気やないし、ネコヤンも不毛やけどオーストルハン一筋やしな。応援希望。はい、私たちがアトゥイ様のお助けを必要としています。二人も恋心言うにはなんか違うな。残念。認めてもらえずともいつでもご奉仕いたします、主様。となるとノスリハンはダメやね。色気よりは食い気な感じや。色気も食い気もあるアトゥイはもっとたちが悪い結論になるな。あとはオーギハン、まあよくわからんしな。他にはそうや、キウヤンがいたい。キウルか。ま、気にならなくもないんだなあ。いつも思ってたんよ、猫やんのことが好きやのに一向にその気持ちを伝えようとしない。見ていてもどかしくてたまらないんよ。ここはうちが一肌脱いでしっかり後押しするべきやい。なあオストラハンもそう思うえ？キウヤンはちゃんと自分の気持ちを伝えるべきや。ああ、そうだな。こういう話だと元気になっていくんだな。まったく共感できん。どうどう？いい考えじゃないけ？これはもうやるしかないえ。いいのではないか。好きにすれば。おお、オーストラハンもやる気やな。燃えてきたい。あとはどうするかや。作戦を考えないとな。やる気が出てくれたのはいいが、こちらの考えていた方向性と違うな。迷惑にならなければいいんだが。ちょっと待て、もしかして自分も付き合わされるのか。よし、早速行くえ。せやね、まずは。おい、すまないが、それがしは。失礼します。兄上、こちらにいらっしゃいましたか。キュールか。相変わらず間が悪いな。早く逃げろ、どうなっても知らんぞ。奥義さんから兵糧の件でお話があるとのことで、後で執務室まで来てほしいとのことづてを。あ、キウヤ、いいところに。あ、アトゥイさん、なんですか、いきなり。ちょうど今から呼びに行こうと思ってたところやえ。ちょっとお話いいけ。お話ですか。別に構いませんけど。ああ、捕まってしまったが、哀れキュール。なあなあ、本当のところどう思ってるのけ。え、何のことです、いきなり。前から気になっていたんよ。ずっとはっきりしないからやきもきしてたんや。いえ、ですから。とぼけちゃってもうバレバレやい。まさか気づかれてないとでも思ってたのけ。とぼけると言われましても、その話がよく。だから聞かせてほしいんよ。キュウヤ、ネコヤンのこと好きなえ？私が猫姉さんを
まあ、当の猫やんは気づいてないみたいやけどな。それで、どうなん？どうと言われましても、聞かせられるようなことは何も、私が一方的に思っているだけですし。好きなんよね。なのになんで告白しない？ですが。でもずっと思ってるんよな。ちょっとした進展とかないのけ？そんなこと滅相もないです。じゃあ告白とかしないのけ？好きなんやからちゃんと言うべきやって思うんや。とんでもないです。私は今の関係で十分ですし、いい返事が返ってくるとは思えません。それに。ああ、そりゃ思い人の兄の前で好きだなんだとは言いづらいわな。とにかく私は告白するにはまだ早いと思いまして。それじゃ告白するつもりはあるってことやね。何が早いってよ。あ、でも、いや。確かにそうですけど、いや、やっぱり、キヨやん。でも、アツイさんの言う通りですし、ここは、しかし、今決めればきっと、いえ、まだ早いかもしれない。いや、今なら大丈夫かな。ほう。もっと慎重に、もっと大胆に行った方が効果的ですが、私では。あれ？アトイさん、どうしたんですか？そんなに指で強く叩いたら机が壊れてしまいますよ。なあなあ、ちょっといいけ？なんでしょう。これば危ういな。だいぶイライラしだしてきている。私はな、そういうはっきりしないのは良くないなって思うんや。え？こういうの長引いてはいい結果にならないってそう思わないけ？そう言われましても、今はそんなこと言っていられる状況では。キユやん。まあ待て、そのくらいにしておくんだ。あ、兄、兄上。押しとるは、邪魔だてはダメやえ。今大事なところなんや。そう言うな。突然そんなことを言われても困るだけであろう。話が急すぎるのだ。助け船を出すなら考えをまとめるのも良いのではないか。アトゥイ殿は経験豊富なのであろう。あの、いいのですか？私がその。決めるのは猫根だ。こちらが口出しすべき問題ではない。猫根を大切に思っているのなら、それがしからは何も言うことはない。兄上。よし、それじゃお許しも出たし、早速猫屋に気持ちを伝えに行く。今ので話は終わりましたよね。結局そうなるのか。大丈夫。っていうか、キュウヤンが猫ヤンとの距離を縮められない理由が分かった。え、それはな、勇気が足りないからやえ。
勇気ですか。しかしそうやっていろいろ気にしすぎるのはいけないと思う。え、勇気が足りないから周りを伺って二の足踏んで、これじゃいつまでたってもちっとも進展しない。勇気を出して進む時が来たんよ。ですがいくらなんでも今からは早すぎるのではないですか。ええから、ええから、お膳立てを任せてくれたら大丈夫やい。ちょっと気持ちを伝えるだけ。当たってみて第一歩を踏み出すのも恋の秘訣やい。うちの経験では。経験ですか。それで何度も失敗しているんだがな。というは、待ってください。私は平気平気やい。大船に乗った気持ちで岩で待っててな。逃げたら怒るえ。はい。仕事に戻る。確か奥義が待っているのだな。兄上。キール、これから奥義と。わかった。戻るのは後にするとしよう。どうしてこうなった。いたいた、ちゃんと待ってくれてるみたいやい。ああ、本当に来てしまった。目を見張る行動力だな。ぐうたらしていたのは嘘みたいに生き生きしている。準備は完了や。あとはキュウヤンがビシッと決めるだけな。プルプルプル。クラリンも応援してるんだ。頑張れよキュウル。あの、さあさあ当たって砕けてくるえ。きっとうまくいくはずやえ。いや、砕けたらダメだろうに。お腹が。ここまでお膳立てされて逃げるん。不憫な。悪意の気まぐれに巻き込まれたばっかり。大丈夫、ちょっと一言好きやって言ってくるだけやい。ですがいきなりというのは、心の準備が煮え切らんな。そっちがその気なら。え、なあなあ猫や。待ってください。何を聞こうとしたんですか。行く勇気ないんやったら、うちが猫やにキュウヤンをどう思っているのか聞こうかなって。いつまでたってもうじうじしているんやもん。これが一番手っ取り早いし、はっきりするえ。お願いです、お願いですからやめてください。じゃあ自分で行く気になったっけ。そうではなくて。あ、待ってください、待って。どっちすら、はっきりしてほしいね。帝の顔も三度までというありがたい言葉もあるしな。これ以上猶予はないと思ってほしいね。そんな気の長い太刀じゃないだろう。まだ二度目くらいじゃないか。わかりました。人捨てになるぐらいなら。もっと堂々としてほしいけど。ま、これでいい。それじゃ、頑張ってな。はい。あの、猫姉さん。キュール。
ったのです。アトイさんを見なかったです。急に呼ばれてきたですが、見当たらないのです。実は話したいことがあり、まして、聞いてもらえますか？キュールがですか？別に構わないですが。つまり、私が…頑張るんやえ、キュウヤ。もう少し、もう少しやえ。何をしているですか？そもそもアトイさんはどこに？あやや、アトイさん、こんなところに。神様まで、ここで何をやってるですか？いや、何をというか、なんというかだな。猫やん、こっちじゃなくて、あっち。あっち？何を言ってるですか？よし。好きです。ずっと前からあなたのことが大好きでした。もし許されるのであれば、私とずっと一緒にいてほしい。今はこんなことを告げるべき時ではないかもしれません。ですが、どうしても聞いてほしかったのです。あなたにどんな答えでも構いません。だから。はあ、そうなのか。え？あれ？シナなんじゃ。シノノンもキュールのこと好きだぞ。両思いってやつだ。え？ほほう、そうなのかい。こいつはお熱いことじゃない。しかし、俺の女に手を出すとは、お前さ、見る目あるね。Huh.
キュール、ふつつか者だがこれからよろしくな。いやあ、焼けしまうじゃない。幸せにしてやってほしいね。なあ猫お姉さん。やはりろくなことにならなかったな。この状況どう始末つければいいんだ。とりあえず自分は悪くないよな。うん、きっと。Hey guys, if you'd like to help support my channel, please turn off ad blocker. Also, you can donate to my Patreon for as little as a dollar or as much as $100. Also, you can look at the links below, and using those links will help support me.